皆さんこんばんは。映画監督の大森健一です。こんばんは、ジュノアキコです。大森健一のスターティングライン for the future の時間がやってきました。この番組でメッセージを募集しているんですが、はい、メッセージが届きまして、ラジオネームひろくん、小学校6年生の男の子から、大森監督が学校の教室に自分の描いた漫画を貼って友達が読んでいたという話を聞いて、勇気があるなと思いました。僕も漫画を描いているけど恥ずかしくて見せられません。これはこの番組の初回で、大森監督が小学校時代におよねこゴーニャンという漫画を書いて、自ら教室に貼り出してたっていう、そうですね、お話しましたね。勇気があるなって。いや当時はもう逆に無鉄砲だったっていうだけですけどね。でも自分でも 今考えたら今だったらまずできないですよねなんかよくだって誰からも求められてないんですよ、急に漫画書いて連載を開始して教室の壁に貼るのが恒例行事となるっていうのを勝手に作り出す。当時は何もかも無心でしたよ、ね、でもすごい小学生だな、そうやって言われたらこう、いやもうぜひぜひそんなね勇気を持ってね、いっぱい作品書いてください、貼り出してください。で質問も来ていて、映画の仕事をしていて一番緊張するのはどんな時ですかって。一番緊張するのはやっぱり初めて役者さんとお会いする時がやっぱり一番緊張しますね。最初に出会いす、お会いするのって衣装合わせっていう行事があるんですね、はい、その時に衣装合わせを役者さん順番に時間合わせて来てもらうのと同時に、まあ、台本もその時点ではすでに台本読んでいただいていますので、台本について話し合ったりですとか、物語の雰囲気っていうのを役者さんと初めてディスカッションさせてもらうんですけども、もともとどっちかっていうと人見知りな方なので、そんなに口数多い方じゃないので、そこから現場にもう突入していくわけですから、撮影現場に、まあ、その時がやっぱりどういう風な考え方してるんだろうとか、いろいろその人のなりとかも含めて、まあ、こっちも緊張の度合いっていうのは、まあ、隠してますけど、一番緊張するのはそこですよと、はい、で今日は実は先週に引き続き、はい、ゲストに来てくださいとお願いをさせてもらいました。川原学園声優タレント科学科長の沼野優さんと、声優タレント科に通う学生さん南さやかさん、片岡大輔さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。結構先週盛り上がりましたよね、うん、そうですね、得意技なんかもね披露してもらいましたしね。先週に引き続きセリフの掛け合いをします。はい。お母さん、白くてふわふわのいちごが乗ってる丸いケーキ買って。丸い？あ、これでしょ、ショートケーキ。そう、そのショートケーキの大きいやつ。大きいやつ？これ、丸くて大きいの、ろうそく立てるやつ。ホールケーキ？ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。もう先週に引き続き状況がすごくこう目に浮かんで、そうですね、もうすでにプロでやっていけるんじゃないでしょうか。ありがとうございます。片岡さんがなんかドキドキした顔してる、はい、次僕だ。生き物に関する雑学なんですが、松葉ガニ、タラバガニ、ヤシガニ、この3種類の中で一つだけ、仲間外れな生き物がいるんですよ。それが何かを当てるという。松葉ガニと、はい、松葉ガニ、タラバガニ、ヤシガニです。ヤシガニ。沼野先生。はい。これはですね、タラバガニだと思います。じゃあ私、松葉ガニにしよう。正解は、ジノさんがおっしゃったように、松葉ガニが正解です。なん
んすか？何が適当に選んじゃったけど。何が違うんすか？タラバガニとヤシガニは、まあ、カニの仲間なんですが、うん、マツガニだけヤドカリの、まあ、仲間なんです、ね、今週は皆さんの方から監督に質問をしてもらえたらなと思っておりまして、はい、聞きたいこといっぱいあるんじゃないかなと思うんですが、はい、そうですね、はい、役者になるためだったり声優になるために普段あのいろんな授業を通して勉強を重ねていってで、まあ、プロを目指しているわけなのですが、はい、大森監督は映画制作されるということで、あの大所帯いろんなこうあの仕事の方であったりいろんな立場の方をこうまとめていく立場におありだと思うのですが、はい、あの大森監督ならではのそういったこう大人数のチームワークのまとめ方作り上げ方って何か秘訣があるんですか？やっぱり何通りかそのあってですね、そのまず第一前提としてはまあどんな状況になってももう必ず客観性がまずある。はい。まずこの人に聞けば絶対に正解っていうのを、例えば30日間撮影がありましたとしても、夜中まで撮影がなりましたとか、みんな疲れてますとしても、絶対的にこの人が軸になるっていうことを、あの、判断が正しい。っていうことをもう見せつけるっていうことがまず大前提ですね。あの、じゃないと納得してついてこないので、はい、あの、いうことがそうだよねっていうふうになることと、あともう一つは別にそれは客観性だけじゃなくて、無理やりでもなくて、あとは同時に、ちょっと、あの、矛盾していると一見思われるようなところなんですけど、柔軟性をすごく持つと。あ、はい、あのもう例えばそれがあのもう半年以上前とか何ヶ月も前からもう予定していたような撮影であったとしても、はい、状況の変化に応じてちらっと思いついただけのアイデアを例えば言われたとし耳にしたとしてもそっちが良かったと思えばきちんと聞く姿勢、あの良かれと思ってそっちの方がいいってなるときにはきちんと軌道修正するっていう柔軟性とかっていうこともやっぱり同時に持ち合わせてあの行動するようにしていますね。役者さんにとってもスタッフにとっても試しているので、はい、はるかに例えば役者さんなんか大先輩とか自分より経験持ってる人たちなんか特にそうですけども現場数からしても何からしてもはるかにたくさんの経験をしてるんですけど、その人たちにあの一緒にやってもらう、映画に出演してもらう、僕の書いた台本の通り演技をしてもらうっていうことは納得させなきゃいけないんで、でただそれをやっているってことは他の人たちもこの人たちも動いてるんだから正しいんだろうなっていうことで、どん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 その積み重なっていくじゃないですか。はい、で、そういうふうなんで、だんだん自然にまとまってくるのかなっては思ってます。あとは、楽しい現場作りを心がけております。あんまりピリピリ、僕の現場は多分他の映画の現場って多分もうちょっとピリピリすると思うんですけど、あ僕のところは割とほんわかやってます。あの、まあ多分なかなかないんじゃないかなとは思いますけど、かなり、あの、なんでしょう、和やかに、みんなが、あの、いやすい雰囲気でやってますね。で、まあ、ちょっと違うところを言うと、あの、他の現場だと2ヶ月かかるようなことを、例えば僕の現場だと1ヶ月ぐらいで済むように、事前準備をしっかりすごいするようにしていますね。そこはかなり大きな違いかなと思います。ロケ期間とかも、と言いつつも、朝から撮影始まって、夕方5時、6時とかには通常終わるように、健康的な現場作りも心がけてます。もう普通のとこだともうてっぺん当たり前なので、もう夜中1時、2時超えて撮影して、でも翌日また5時集合なんですよ。でもそれを、そういうの現場って当たり前な現場っていうのはもうやっぱり未だにたくさんありますので、ただやっぱりそれだとね、危ない不健康だったりもするので、まずそういった健康面もやっぱりまとめつつ、
その人との関わり方も気をつけつつっていう、まあ自然に、まあ意識はしないですよ。まとめるぞみたいな、こうやってまとめようとかっていうのは別に考えてるわけじゃないですけど、きちんとそういう姿勢を見せていれば、まあ自然とチームができてくるのかなっていうふうな形で、まあ、お互いがお互いを認め合うというんですかね。そういうふうな現場作りを心がけてます。さっきも段取り力って言われてましたけど、はい、すごく短い期間で撮影全部こう終えていかれるじゃないですか。はいはいはい、相当段取りにもう気を配っていらっしゃって、はい、時々わっとなる監督を、はい、戸部焼きの女性作家、戸部理亭の方とかが、どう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 ってしながら、また助けてくれたんですよね。なんて話もちょこっと聞きましたけど、そうやってなんかこう、周りの人を、監督頑張ってってさせる、なんか、そういう、オーラなんでしょうか、何なんでしょうか。人望の厚さなんですかね。僕、結構、もう自分で多分ですけど、はい、いろいろ、監督にもタイプがあると思うんで、例えばもう現場だけで用意スタートだけし、まあ、っていうような監督もいれば、まあ僕は割と例えばその地域に入って皆さんとこうやって話したりとかして、仲良くなりつつとか、こういうふうに作っていきましょうとかって話し合いながらやっていくんで、自然になんか輪ができていくというか、で、役者さんたちもね、その現場に入ったら、驚くというか、こんなに地域の人たち一緒に映画作るんだっていうふうに、今回なんか特に戸部の映画なんてそうですけど、もう本当になんか地域のお祭りのように撮りましたから。なんか本当みんなで作りましたみたいな気持ちに周りの人たちもなるというか。それはもう具体的にはラジオドラマでそういったことが。ラジオでも全然ありだと思います。そうなんですね。いや、っていうのは、ラジオが、まあちょっと、まあいわゆる実写映画、まあもちろんアニメにしてもそうですけど、はい、まず大変じゃないですか。まあ音、もちろんコストも全然違いますよね。音だけで済むラジオと、実際撮らなきゃいけない、作らなきゃいけないものと比べると。なので、まあせっかくね、ラジオドラマ作るんだったら、非現実的なものはやりたいですよね。あ、割と言葉から想像してもらえるメディアでもありますからね。そうですね。よりこう、頭の中でそういう世界空想してもらえたりとか、怖いホラーなんか、もし本当にラジオドラマで怖いのさ、本当怖くなるんじゃないかな。せっかくなんでね、まあそういうのは撮りたいですね。もうすごい、何このドラ。ラジオって本当割と集まって聞かない。はい、ね、一人で聞いたりする、そこで怖いの。でも面白いかもしれないですね。うん、そう。もうすごい、無意味に。もうすごいラジオなのに無音が5分ぐらい続いたりとか。放送にならない時間ぐらいまでね。今、暗闇のトンネルを歩いていますとか言っても、ずーっと静かな音だけが5分ぐらい続いたり。いや、まあそれはちょっと言い過ぎですけど、まあちょっとラジオでしかすぐには実現できないなっていうような異次元空間みたいなのもちょっとやってみたいなとは思ってます。はい、続いては、学生さんたちからも監督に質問をもらおうと思います。南さんから監督に聞きたいことお願いします。はい。こういう映画を作ろうとか、その映画の展開とかは、どんな時に思いつきますか？難しいなぁ。原作、ま、台本作りっていう意味ですよね。はい、そうです。いや、結構、何かアイテムを、アイテムか何かの事件とか出来事みたいなのを、キーポイントとなるものを、まず一個見つける切り口から始まるって感じです。例えば、今回の戸部町の映画で言うと、戸部焼きで巨大なオリンピックの聖火台っていうのが一つのモチーフに、あれを切り口に最初に思いついたところから一気に話を全部ストーリー作ってるんで、いわゆる、ただそれは、まあ、そうは言ってもローカル映画、こちらで、戸部町で全部撮ったとは言っても、全国で公開するものなので、それにはみんなが共有するような題材じゃないといけなくて、発見するものが。オリンピック世界中誰でも知ってる。聖火台誰でも知っている。
ていうものをまず見つけた。それをどう、じゃあ、砥部焼に絡めていこうから始まって、はい、あの、家族が形成されて、ドラマができていくっていう風な感じ、作り方ですね。なので、はい、何に焦点を当てるかっていう最初のその基軸になる、あの、出来事であるか、あるいは物質であるかっていうのを決めちゃうっていう感じですよね。そこからなんか広がっていくなんですって。なるほど、すごく勉強になりました。本当ですか？はい、はい、続いては片岡さんからも質問いただきま す,、はい、ます。僕たち、まあ、授業で、まあ、演技の、うん、まあ、授業があって、はい、まあ、その中でも自分はこの役を、まあ、割り振り当てられたりするんですけど、うん、その誰もが演じた役を演じれるっていうのは、まあ、必ずあるわけじゃないと思うので、うん、今後、まあ、オーディションなどで、まあ、希望と即場ない役があった場合、まあ、自分の中でどういうふうに気持ちを切り替えていければいいのかなって。相当難しいですよね。そうや、挫折じゃなく、挫折ではない。挫折もちょっとはある。ありますかね。ただ他のやっぱりどんな役にもやっぱりすごくキーポイントとなる、あるいはその主役を食うっていう言い方もあると思うけども、はい、本当に自分がそのまあ例えば悔しさとかそういうふうなのをバネにして、逆にこの与えられたキャラクターをちょっと自分的に個性をあの見ている人にとってあの印象深くなるようにちょっとだったらやってやろうじゃないかっていう風な気持ち切り替えてやってみるのもいいんじゃないかなと、うん、まあ例えば求めてた、例えば元々の役をやれなかったとしても、むしろもしかしたらそっちの方が結果的に良かったっていう場合もある。あ、なのでもう頭スイッチ切り替えて、決まったからにはスイッチ切り替えて、このキャラクターをいかに魅力的に見てる人に感じてもらうためにキャラクター作りしようかなっていう風に、もう決まったからには素早く切り替えた方がいいとは思う。はい。うん。結局どれだけそこでめげずに自分のその存在感、このキャラクターの存在感を売り込むかっていうことにも周知を切り替えた方がいいかなとは思うんですよ。あの子、ああの子ねとか、うんうんうん、ああわかるわかるとかっていう会話が生まれるように見てる人たちに、まあいかにそういう風に魅力的なあのキャラクターを印象に残るものを考えるかっていう風なことかなとは思いますかね。今週のゲストは川原学園声優タレント科学科長の沼野優さん、そして声優タレント科に通う南さやかさん、片岡大輔さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。また遊びに来てください。ぜひお願いします。お願いします。この番組ではメッセージを募集中です。宛先はメールアドレス start@joeufm.com start@joeufm.com までお送りください。監督に聞きたいことや悩み事など何でもお待ちしております。日曜夜8時は森スタ。ラジコでも聞いてね。では、また来週。